そう、これでも強いっすよ。対空はね幅広いマジで。マノンはね対空幅広くて、まず普通に波動系、波動系の対空、保安対空かな、この対空、これ一応弱中強でできるんですけど、これとこれ、まだ台はちょっと発生遅くて前に進むんで難しい。でこれ OD にすると、これで波動 P でメダルレベル上げれるんで、2本払う価値は十分あると。で他にはさっき言ってもらったこの引き中継で出る、これで対空が一応できます。でこれは2段目の中段の部分を遅らせると、最速で打つとねこうなるんですけど、2段目を遅らせることによって追撃ができて波動 P で拾えるっていう、距離が離れるとあれだけど、あこういう風にできて、他にあるのはしゃがみダイパー、しゃがみダイパーも一応対空になって2段、これターゲットでドンドンで脅せます。これね、揺さぶってくるな、これ落とせます。この辺がね大体一つ対空で、でちょっと難しい対空で、ただリターンがめっちゃあるのがこの引き台パン、4台パン、引き台パンで対空ができて、ただこれ相手のねジャンプ攻撃の強さによってね一方負けしたり、絶対その相打ちになる瞬間があって難しいんですけど、一応これができれば こっから、波動系、波動大系か、竜の大ジャンプ、ここ相打ちになるわ、これできんかもしれない、あできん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 、竜さんちょっと強いよこれ。あちゃでも強い、一応一応ね、これで対空ができて、こう拾えてこういう追撃が入ったりします。でここからドライブラッシュでこういうのができてるんですよ、こういうのが一応できます。これが対空で、ちょっと待ってください、ちょっと対空の説明書で、あとは多分真上飛びがね、マノンはねしんどくて、ここにあるとねスカるんすよ。で一応空対空、こういうジャンプ中パンとかで落とせれば、一応高さによってはこれで拾えたりできます。理想はねめくりに対してねこういうの出したいんだよ、これ出したい、これ出したい、これ出したい。画面端とかはこの3台系で1入れ替えを阻止する、こういうので一応阻止できる、こうやってこういうのができるんで。だけどね、あのマノンはね対空かなり練習せないけん、これめくりに前歩き引き台パン、あーなるほど、あそこも強いかも、あ強いかも、あー強そう、
あ、これいいっすね。だけ、まあ、でもここら辺の対空がね、どれが正解っていうのがちょっと僕もいまいち分かっておらんし、ちゃんとできてないんで、何がいいかっていうのは言えんけど、でも、これ、OD 対空できればリターンはかなりあるし、光大先生は一応こっちからちゃんと、この、高く取ってダメージで取ったり、あとは、落としてラッシュでこう、置き攻め行くみたいな。こういうのでね、リターン取っていいと思う。で、ここは、ちょっと僕もまだ全然、できてないんですけど、やっていくんだったら、距離によって変えていきたい。対空のやり込みはね、結構面白いんで、ね、ジャンプ攻撃出されるとまた変わってくるんで、あれなんですけど、一応こういうのがありますよっていう、対空のお話です。DJ の持続長いジャンプジャッキみたいな、多分これでいいんじゃないかな。あれ結構弱いらしいね、でも判定。遅すぎなければ相打ち以上になりますよ、僕って。あ、これ強えな、てか。じゃあ。あ、相打ちあれ。これでもね、相打ちするとき多分ね、OD 対空、こっちにしたいね。相打ちのときは。これ。これ一応、引き台パン大、昇竜しといて、一応これはこれできる。こんなの。これ。これできる。これ強い。これが多分ね、4大パン対空するならこれがマストだと思う。仕込み毒だと思う。下大パンは対空になります。遠目の飛びは、遠目の飛びね、こういうのとか。いや普通に